クローズガードのツインオングリップからの攻め方をね、いろいろやっていきますね。クロスグリップで握って、もう片方をこの脇のね、下の余りの部分を握っていきます。で、相手は、クローズガードはこう相手がね、自分の正面にいると、まあ、僕も起き上がるの厳しいし、相手は起き上がりやすくなる。こう、ぐっと胸張りやすくなる。で、結局これ胸張れちゃうと、まあ、その後立たれてね、逃げられやすくなるので、位置付けとしてはやっぱり、相手に対して基本的にちょっと斜めにずれたい。この形をうまくね、作っていく必要があるんで、クロスグリップを取って、できればこっちにずれる。ただし、クロスグリップの攻め方はいろいろあるので、まあ、まずね、代表的なものとしては、後ろのね、テイクバックを狙っていく。こういう感じ。で、ここでね、攻め方のポイントなんだけども、自分が一番初めにやる技っていうのは、やっぱりワンツーでいうジャブをちゃんと打たなきゃいけない。そのまんまメインの技を仕掛けない。今、テイクバックをそのままね、じゃずれていこうとすると、やっぱり相手は反応しそう。こんな感じね。簡単に潰してこれちゃうんで、一発目にやることは、テイクバックをね、メインで仕掛けるんだったらば、はじめはね、フェイントを入れる。で、今回フェイントに使う技は、サイドスイープ。まあ、ベーシックスイープね。ベーシックスイープを一発入れていく。で、クローズを一回解除して、外回して、エビ。で、膝を入れるね。で、膝を入れて、ベーシックスイープを入れるときに、まあ、これもちょっとしたポイントなんだけども、この足をそのまま流してしまうと、これまたこのベーシックスイープが相手にバレちゃう。で、今相手の重心って結構このね、中心線にあるんだから、これを蹴り出すの非常に難しいし、相手はこの足を立てやすい。こういう感じね。で、戻して。まあ、もしくはこう、勝ったときに外にね、バレる。よくね、されるディフェンスだと思います。で、これを起こしにくくする方法が、先にこっちを蹴る。クローズド、エビ、この足をまず落とさない。腰に置いて、これを入れる。で、この状態で、この上の足を蹴り出すと、相手の重心がこっちに寄るから、もうこの膝のラインに乗ってるから、相手はこの足を出しにくくなる。そう。だから、順番としてね、先に上の足を蹴った後に、下の足を刈ると、相手が防ぎにくい。これ結構ポイント。で、まあ、これでね、サイドスイープを狙ってもいいんだけども、まあ、相手がでかい場合とか、非常にバランスがいい場合は、今のでこけてくれないので、A、B、足入れる、腰、崩す、で、こっちに乗ってるなと。判断したら、ここでね、逆エビをして、お尻をね、外に出す。外に出したら、足をね、スイングして、後ろにね、入っていく。で、ここでまあベルトもしくは、この相手の脇の下のグリップ。まあ、おすすめとしては、腰をコントロールしたければここ。腰が上がって逃げるパターンもあるし、まあ、こっちの方がね、強力にテイクバックなどを狙うには有効だったりします。ここはもう好き好きかなと思うんですけども、僕は結構こっちが好きです。はい。で、これでもう相手が、この足がね、緩くて、もうすぐ抜けれるんだったらテイクバック入りますね。引き付けてきて、バックテイク。まず、エビ、足入れる、腰、蹴り出す、切り返す。で、ここから定石のパターンとしては、もちろんこの相手が、この足をね、止めてくる。抜かれたらバックに行かれちゃうからね、止めてくる。で、抱えてこの足抜けないなと判断したならば、こっちにロールオーバースイープを狙っていきますね。で、この時にね、しっかりまずここの空間を埋めとく。ロールオーバースイープ狙うとき、これ離さなきゃいけないから、これをね、離しちゃうと相手ここ、肩、肘抜いていこう。肘抜けちゃうとディフェンスされちゃうんで、しっかりここを埋めといて、手を後ろにつけます。ここじゃない。後ろにつけます。後ろについたら、このね、下に地面についてる手足で、相手足によっとプッシュして、転がしていく。これがロールオーバースイープ。で、ロールオーバースイープを狙うんだけども、僕よりこの人がでかかったり、プレッシャーが強い相手だったら、今のがなかなかね、これ離したところで逃げられちゃうんじゃないかと結構ある。で、ロールオーバースイープがそんな簡単に決まらないなと判断したら、次こっちのね、背中に回した手を、これ。ここね、超ポイント。脇の下から逆の襟に通していく。これができたらほぼ勝ち。攻め方いっぱいあって、まず相手の状態がやや浮いてるなと判断したら、このグリップのまま、このね、後ろの足を、一回エビしようか。エビして、顔にかけていく。
ここでもう腕十字決まるし、このまま刈り倒していけば仰向けになってね、このグリップのままでもう腕決まっちゃう。で、相手の方がまあ結構強い、腕が力強い場合はまあ離して通常のね腕十字を決めていってると。で、この手をここね、これはしっかりキープしておこうと。で、次腕十字、相手がまあやや低め、やや低めで、あ、結構腕十字これ足回すのきついな、エビしてもきついなと、こんな感じになると。で、あまりにも相手が低かったらまたね、テイクバックを狙えばいいんですけども、まあ、絶妙に上手い相手がいたとしたならば、次このフック、右足をエビすると、ここにねフック差し込むことができるんで、フック差し込んだら自分のねおでこを床にこっちにつけるようにしながら返していく、こうやってフックスイープ。この足を抱えてたらっていう前提、さっきのロールオーバーと同じ要領なんで、これを抱えてる相手がねディフェンスをするのが難しくなってくる。これ抱えてるね、はい、エビしていく。で今のまあ帰らないと判断した、フック入れてこうスコッてやるんだけど、相手がやっぱこれでもベース強い。こうなったらもう一回こっち正面に戻して、次足の裏で、ね、2段階フックで距離を取る、足の裏に変える、でこっちに崩す、まあ、これで帰ってくれればまたマウントになるね。そのまま一回返すね、こういう感じにマウントが取れます。その流れの最中、相手の、ね、この足のグリップの手が緩くなる、フックアウト、キックアウト、こうね、これがまあ相手がこれで反応しちゃって、ここは緩くなったらこの足を抜いてくる。でそしたらいい感じにね、三角締めのポジションに入る。で、三角締め、ここでの締め方は、このね、向き変えて、ここ手離しちゃっていいんで、肩の上からね、かける。で、あとは、これで三角締めが決まっていきます。クロスガードで、まずクロスグリップ、こことここ、取る。で、いきなりテイクバックを仕掛けない。サイドス一本狙っていく。エビをして、すね、腰で、この状態のままで先にこっちの足を蹴り出してあげる。相手が体重ここに乗ったら逆エビで切り返す。これでまずテイクバック狙える、こっち浅い場合テイクバック狙えるんであれば、そのまま受けてね、テイクバック狙っていくね。で、相手がこれを抱えた、相手が帰りそうだったら、手をね、離して、ここじゃない、ここについて、ひっくり返していく。で、三つ目、帰らない。かなり強固にね、これが止められて、相手が帰りそうになかったら、手を下から、こうね、ちょっと胸上げてもらって、はい、こんな感じ。で、相手が、やや高い、上体高い場合は、エビをして足をかける、で決める、返して決める、でさらに力強かったら離して決める。で、次同じ流れだけども、まあ、相手がね、そう、やや低い場合は、同じこれを抱えているということを利用してフックインしたら、自分の、ね、おでこをこっちにつけるイメージでひっくり返す。そのままマウントまでできればOKね。逆サイド、フックインでフックスイープが返りそうにない場合は、フックで飛ばした後に足の裏でピックアウトしながら相手をこっちに返す。で、離してマウントね。で、最後同じ形、パンフック でこれ蹴り飛ばして、相手がこっちに返るとき、このね腕が反応して緩くなったらこれを外す。で、ここでややエビして手離してね、ここの上に足を乗っけて、ふくらはぎのところで足を組んで三角締め、
クロスガード非常にね、ツーインワングリップ、めちゃめちゃ強力なんで、まあ、ベーシックではないんだけども、使わない理由がない。はい。で、いろんな攻め方できるし、まあ、足でも腕でも、2本の手でね、1本の腕をコントロールするっていうのは、とても強力にコントロールできるので、まあ、ぜひね、今日の技、1個でもいいので、試してみていただけると、僕が嬉しいです。僕も使います。さようなら。